やった犬の天族。うまくいったな、ロゼ。ロゼ、おい、しっかりしろ。ロゼだと思った？私よ。ちょっ、ざっけんなてめえ。よっぽどこの子にご執心なのね。何のつもりだ。あら、あなたが陪審になったわけがスレイたちにわかりやすく伝わったと思うけれど。どうし、俺は。わかったよ、デゼル。聞け。デゼルさんはカムイの力で成したいことがあるそうですわ。そうだ、そのためにお前たちを利用させてもらう。何をしようって言うんだ。復讐だ。俺の友を殺し、風の傭兵団に濡れ衣を着せ、犯罪者へと落とし、暗殺ギルドとしてしか生きていけなくした兵馬への名。なんだ、それなら歓迎するよ。その兵馬を沈めればいいんだな。それだと救うだけだ。俺の目的は復讐だと言ったろ。殺そうって言うのか。ライラ、なぜこんな奴を陪審に招き入れたんだ。こんな方だからですわ。復讐に取り憑かれたデゼルさんがこれまで兵馬にならずに済んだのは、汚れない器があったからこそです。ロゼか。そうか、ロゼが僕たちと共に来るのなら、デゼルは汚れなき器を失い、いずれ復讐心が汚れと結びつき兵馬と化す。復讐の相手と同じ兵馬になるなんざ、死んでもごめんだからな。お前らが招いた結果だけど、あなたの望んだ結果でもあるんじゃないかしら。ふん、否定はしない。カムイの力がどんなものか好みで理解できたからな。事情は分かった。一緒に行く以上勝手な振る舞いはさせないぞ。ふっ、ちゃんと協力はする。俺も天族の端くれだ。同志の活動に異論があるはずはないだろ。確かに、そういえば、そっか。ロゼには俺の話は黙っていてもらおう。その娘は自分の意志と力でこれまで生き抜いてきたと思っている。俺が後ろで何を狙って何をしてきたかなど知る必要はないからな。デゼルさん、これでみんな友達ね。その娘で遊ぶな。ちゃんと見てやる。大丈夫よ、怖くて気絶してただけだから。あなたが床に叩きつけたことの方が効いてると思うわ。ロゼさんが目覚めるまでここで休憩しましょうか。こちらの天族の方もまだ意識を戻しませんし。そうしよう。何？あのロゼって子だけど、簡単に力が通りすぎる。気絶している間に勝手にカムイを発言して体を操れるほどね。どういうこと？天族の力に馴染みすぎているのよ。おそらくデゼルが長い間いびつに干渉し続けた結果ね。彼はこれまで何度も意識のないロゼを操ってたんじゃないかしら。そうでないと、あの力の通り方に説明がつかないわ。デゼルは復讐のためにロゼを利用し続けてきたってことか。そして彼の望む通り、ロゼはカムイも発言させたわ。意識を奪えば自由に操ることができる理想の器に仕上がったってことよ。覚えておくことね。わかった。
デゼルさんのことが気がかりですの？うん、まあね。デゼルが兵馬を殺そうとするのなら、なんとか止めたいから。いざとなれば、私が主審としての権限で陪審である彼を拘束しますわ。そんなことができるんだ。ですが、そうしなくて済むのが一番です。主審と陪審とは言いますが、それ以前に仲間でありたいですから。ライラ、デゼルさんも同志であるスレイさんと旅をすれば、復讐よりもやりたいことが見つかるかもしれません。彼も天族なんですもの。ずいぶん大所帯になったな。うん、ロゼもデゼルも面白いやつだ。ロゼはともかく、デゼルがそれを聞いたら呆然と反論するだろうね。想像できるな。俺、この遺跡探検で改めて自分が気負ってたんだって分かった。サンキュー、ミクリオ。僕は心配なんてしてないよ。何か用か？あ、うん、そう言われたら何もないけど。けどなんだ？俺さ、ロゼとデゼルってなんか好きなんだ。あ？何を言ってる？人と天族が一緒に旅してるのなんて俺たちだけだと思ってたからさ。以前は珍しいものでもなかった。人は俺たちが見えなくても声が聞こえなくてもそこにいることを感じ、共に笑い、共に泣けた。風の骨のみんなはそうじゃないのか？そうだ。だから俺は。デゼル。言っておく。邪魔だけは許さん。たとえお前がどうしてあったとしてもだ。目が覚めたようだね。それは助かった。礼を言うぞ、同志殿。天族の腹からよ。スレイです。ライラにエドナ、デゼルにミクリオ。あっちで寝てるのがワンコが喋ってる。ロゼ、目が覚めたんだ。うん、わしはお石だ。こう見えても歴とした天族だぞ。へえ、まさに天族の神秘って感じ。よろしくの。よろしく。私はロゼ。もう慣れたみたい。さあ戻りましょうか。ロゼさんも目覚めたことですし。そういうわけでもないようだ。怖い？叫ぶ？パンチ？遊んでるんじゃない、戻るんだろうか。うん。ちょい待ち、まだ何も見つけてない。で、この遺跡にはまだ先がある。つまりやることは一つ。そう、進もう。確かに遺跡探検はまだ終わってないからな。まだバカンスは終わらないようね。では奥に進みましょう。さ、スレイさん。ありがとう、みんな。じゃあ、お石さん、俺たちもうちょっと遺跡調べます。面白い同士一行だの。気をつけてな。じゃあね、ワンコ天族さん。ドラゴン、八天竜の石像か？いや、数が合わない。ドラゴン信仰の遺物なのは間違いないと思うけど。時代を考えると八天竜伝承の原型になった信仰かもしれないな。神頼みはわかるとしてもさ、なんでそれがドラゴンなんだろう。どうにもできない力を持った存在、恐怖の象徴だからでしょう。荒神として祀れば助かるとでも思ったんじゃない？あちこち回ったけど足跡も見たことないけどね。あ、レイフォルクのそばで聞いた雷の音はドラゴンっぽかったかも。本物よ。
それ。またまた。言ってみればわかるわ。命もなくなるだろうけど。俺たちレイフォルクでドラゴンに会ったんだ。そのドラゴンはエドナのお兄さんで。は？エドナは天族でしょ。不思議はない。ドラゴンは汚れ切った天族が実体化した化け物だ。別に謝らなくてもいいわよ。ドラゴンを拝むのがバカみたいっていうのは同意だから。僕らは負けないよ。人狼。おそらくユドインの氷魔。観察技能に長けた今日の出場。要注意です。突撃。進撃。一刀両断。甘いんじゃない？進撃。まだいるぞ。オクラチャージ。他の身を
守る。逃がさない。今だ。打ち使う。終われない。よし。よし。よし。敵が俺を呼んでいる。できたよ。デゼル、力を。シロの強さ。俺たち。シロの連打ラッシュ。強打の強打。水の強打。瞬間を受けて。飛び登るから手荒いぜ。チャンスとは。ウィーユーズの足を使え。ユーの先翼をシロに。ラッシュ。ラッシュ。上半。立ち上がれ。立ち上がれ。勝てる方が翼を切り刻む。かっけえ。投げて残党。ダイビング。みんな大丈夫か？
ロゼ、行こうか。守りに覚えたら知らないぜ。行くぞ。耐えて待てよ。見栄を貫け。どけ。ジルを出せっか。噛みつくぞ。雑魚の中では強敵だったぜ。体力が少ない方がいますわ。あ、なんか発見。あれは化け物は大地の記憶、過去の出来事が記録されてるんだ。各国での戦争の様子なのか。それをあいつがヘルダルフが利用して剣荒れのルツボを生み出してるってことか。兵馬同士を争わせてより力を持った兵馬を生み出そうとしてるんだわ。エドが出る。かの者の心は深い闇の底なのかもしれません。これが最下の剣種。武器を取れ、みんな行くぞ。襲撃から矢を持たせ、連続の襲撃。やめろ。はっ、寄せてくれ。ウィンドランク。チャン、エッジラン。さあ、逃げろ。水を水を巻くわ。戦況が戦輪が襲撃。よし、あまたの隕石えぐれて。やめて。クリンク一刀両断。はっ、そばを逃げろ。逃がさない。一刀両断。崩落せ。そう、よし。
中切らすな。散って戦おう。分かってる分かってる。見えまい。神崎天の特徴。待ちで完成。進めろ。竜の先は神のまだいるぞ。見えまい。サポートお願い。見えまい。流れを払い加護を持ち上げた。竜の先は実装援護。ちなみにどうなん？スレイは。まだまだ。馬が集まってきた。噛みつけて。ケチラン。アベンジャーズの。アマチュア軍団。僕も負けられない。気をつけて。急いでやろう。ケチラン。超大変だぞ。アマチュア軍団。急いでやろう。気をつけて。まだだ。まだだ。インドラ。そうだだ。避けてろ。負けなさい。うなれエース無用だ。行くぞ。降りて魔法用だ。噛みつくぞ。タイムズよりこうやってさせるか。人形気は天皇さあねさあ行くぞ。残りは行くぞ。瞬撃うなれエース無用だ。人形気は悪いか。お前はこうじゃ。
ブラストレイ逃がさない。無限から無人島へ爽快のこらえろ陣の列島陣の列島竜の先は竜の先は天の独走氷を魔を断ち切る残りは N 変へよし天の独走天の独走